はい、皆様大変お待たせいたしました。本日のセミナー講師のご紹介です。株式会社オーディオブレインズ山下治様、また今回特別にルミネックスジャパン株式会社ルミネックスジャパン認定トレーナー長正史様をお招きしております。それでは、このお二方に本セミナーの進行をお願いしておりますので、まずは山下さん、どうぞよろしくお願いします。はい、では始めさせていただきたいと思います。今日はですね、この度アビットが発表いたしますベニューセブンソフトウェアです。このソフトウェアの詳しい内容を今日は見ていきたいと思います。まずですね、ご好評いただいておりますアビットのライブサウンドコンソール S6L システムでございます。発表以来ですね、多くのコンサートツアーであるとか、フェスティバルの、メインタックとして、採用されるようになりまして、おかげさまで、一躍ポピュラーなコンソールとなりました。ユーザーの皆さん本当にありがとうございます。S6L システムにまだおなじみじゃない方もいらっしゃるかもしれませんので、少し簡単に、ご説明をしておきたいと思います。ベニュー S6L システムはですね、従来のベニューシリーズ、プロファイルとか D 賞とか、旧世代のベニューというのがございましたけれども、そこで使われていたベニューソフトウェアというのを、踏襲しつつ、それとこのタッチパネル液晶を対応したディスプレイでの操作ということで、直感的な操作ができるインターフェースのコンソールとなっております。そして、旧来のベニューシリーズで大好評いただいておりました、たくさんのプラグインヘッダーを使うことができるという、ワークフローですね。それから、アナログだけではなくて、AES、EBU、それから、MADI、DANTE、そして ABB といった様々な信号規格に対応するコンソールとなっております。さらにですね、サウンドグリッドサーバーを介してですね、Waves のプラグインというのが盤面上で操作することができるコンソールです。それと、前半第1部をご覧いただいた方もいらっしゃると思うんですけれども、たくさんのイマーシブオーディオプロセッサーの操作が盤面上でできるというのも今後ポイントが高くなっていくポイントかなと思っております。で、近年ではですね、比較的小型のサーフェイスも登場いたしまして、人気が広がっている S6L システムなんですけれども、今この画面上上の方をご覧いただいております、5つのサーフェイス、大小合わせて5つのサーフェイス、それから、真ん中にございます3種類のエンジン、それとたくさんございます IO ラックと言われているものが、すべてが接続互換性を持つというところが、一番の魅力でございます。ですので、非常に大きいシステムから非常に小規模なシステムまで、フレキシブルに、システムを構成することができます。その組み合わせのバリエーションというのは100通り以上というふうになっております。で、今日はですね、この改めまして、ベニュー7として、登場するこの新しいソフトウェアの新機能というのを詳しくご紹介していきたいと思います。では本編に入っていきたいと思います。まずですね、嬉しいお知らせその1でございます。今度のベニュー7ソフトウェアではですね、盤面上に取説が展開いたします。新しくですね、ヘルプメニューというのが追加になりまして、この、オプションズの端っこですね、ヘルプメニューというのが追加になりまして、盤面上で、取説が確認できるようになりました。この取説の内容って結構多岐にわたっておりまして、具体的なその触り方、操作の仕方を表した資料もたくさん、掲載してありますし、例えばこういう接続例、なんていうのも、掲載されております。そして一旦格納操作を始めてしまうとですね、実際、この画面、操作に使ってしまいますので見られません。そうした場合にこういう QR コードが、取れるようになっておりまして、携帯でパチャッとしていただくと、その続きは携帯で見ることができる。そういった仕掛けに気の利いた仕様になっております。
います。続きまして今度はグラフィック EQ のお話でございます。従来ベニューシリーズのグラフィック EQ っていうのは、伝統的にもともと例えば32個なりあるものをどのバスにアサインしますかというのが、ユーザーさんが決めていかなければいけなかった。これが、全てのバスに標準装備となりました。グループバスもオグジャリーバスも、マトリックスバスも、全てのバスにグラフィック EQ が標準装備でございます。そして同時にハイパスフィルター、ローパスフィルターも、つきました。続きましてですね、EQ ゲートコンプにこういうパーセント表示というのが、つきました。これ何かというとですね、言ってみればウェットドライのバランスなんですね。これをアビットではパラレルプロセッシングと呼んでおります。例えばコンプであれば、イメージとしては2つのチャンネルがありまして、1個はドライ、全くコンプかけてない信号。それからもう1個はそのコンプが設定した値でかかった信号。これを、ミックスして出しているみたいなイメージです。ですからここを 50% とした場合には、両方同じ量でミックスしているぞと。で、その具合を、可変できると。本来であれば2本、フェーダーを使ってやることが1個のプロセッシングでできているという、非常に便利な機能となっています。で、EQ の方はちょっとニュアンスが違いまして、例えば、適宜4バンドなりの EQ を上げたり下げたりします。それを 100% として、その上げたところと下げたところが相対的に増えたり減ったりするというのがパーセンテージとなっています。これちょっとうまく使っていただくと、これまでにない、オペレーションができるようになるのではないでしょうか。この機能はですね、インプットだけではなくてアウトプットにも搭載されました。ですので、アウトプットの例えば、どうでしょう、グループバスであるとか、オグジャリーバスに関しても、こういった EQ の、パーセンテージ、それからコンプの、パラレルプロセッシング、そういったことができるようになりました。そしてですね、ちょっとこれは、飛び道具的なやつですけれども、ビッグメーターというのが、できるようになりました。これまで、もともと字がちっちゃいと言われている、この S6L なんですけれども、特にメーターの監視という部分においては、今、ピークがどこにいるのかっていうのを、しっかり見ときたいという、ケースもあると思います。特に RMS 表記でしたときには、ちっちゃくこの横棒でピークが出てるんですけれども、それが従来のメーターだとちょっと見づらいといったときに、メーターをドーンとでかく出すという機能が追加になりました。これはですね、部分的にビッグメーター化することもできます。今この写真では、真ん中付近の、センターの、ですからアウトプットでしょうね。アウトプットをでかくして、見ているという状態です。で、これはもっと細かく部分的に、ビッグメーターにすることもできまして、これはチャンネル単位でビッグメーターにしたり、通常のオペレーション画面にしたりしているような例でございます。はい。続きまして、各インプットチャンネルにヒートが標準装備となりました。はい。このヒートというのは、プロトゥルースとかで結構ポピュラーなプラグインでございます。ヒートっていうのはですね、テープサチュレーションプラグインエフェクターと呼ばれておりまして、ちょっとアナログっぽい、微妙なニュアンスをつけるというのが特徴です。ハードウェアでよくクレーンソングとか、それから他のプラグインでフェニックスとか、ありますけれども、あれと似たようなニュアンスのものになります。で、これが、ヒートが全ての入力チャンネルに、搭載されましたので、今後非常に、クリエイティブな音作りっていうのができるようになるのではないでしょうか。はい、続きまして、
今度ステレオチャンネル化のお話です。ステレオチャンネルって今までは、複数選択した後に、右クリックして上から4番目のステレオにするとかしないとかを選ぶ、こういう手順でございましたけれども、まあ、何しろちょっと手が多い。今度のやつは非常に簡単にできるようになりました。最新のベニューソフトウェアをもうすでに触っていただいている方はご存知かと思うんですけれども、このアテンションボタンという紫三角がございます。この紫三角を複数押すと同時選択ができるんですね。で、この状態でコンフィグモードになっていることが重要なんですけど、コンフィグモードになっていれば、この真ん中の、セクションのここ、メイクステレオという新しいボタンが出ています。これを押すと簡単にステレオにすることができる。で、同じように簡単に解除することができる。小モードになってた場合にはこれが行えないようになっております。非常に便利に、使えるようになりました。はい、続きまして、イコライザーとダイナミクスのプリポスト切り替えというのができるようになりました。これちょっと地味な機能なんですけれども、最近エンジニアさんにお話ししたらとても喜ばれました。どういうことかというと、ベニューソフトウェアの今までのこの、システムサーキットでいうとですね、まず、このチャンネルに搭載されているチャンネルストリップっていうのは、頭通って EQ 通ってダイナミクス。この順番っていうのは従来変えられなかったんですけれども、この新しく、ベニューセブンソフトウェアでは、よいしょ。EQ プリダイナミクスというボタンが追加になりました。これを押していただくと、EQ とダイナミクス系の順番が逆になるという、ことですね。ですので、ポンプでしっかり潰しておいてから、音を削っていくというようなオペレーションもできるようになりました。これ新しいアプローチとして、使える機能だと思っております。はい。続きまして、地味な機能が続きますけれども、ここに名前が付くようになりました。すごくちっちゃいです。すごくちっちゃいので、とても見にくいんですけれども、今までなかったところにこういう名前が付くようになったっていうのは、ちょっと魅力的なアップデートですね。それと、こちらはですね、まあ、ライブサウンドの方でもそうなんですけれども、どちらかというと、そうですね、固定設備なんかで、ラックマウントしてしまう場合に便利な機能です。よくその保守のタイミングで何かトラブル対応とかをする場合に、シリアルナンバーを教えてくださいと、お尋ねすることがあります。ところが、例えば設備のラックに入れてしまってると、裏見えないよと。まあ、これはライブサウンドでもそうですね、今エンジンを例えば袖に持っていらっしゃってる方の場合は、袖にわざわざ見に行かなければいけない。そういった時に、この盤面上で、まあ、具体的に言うと外部ディスプレイ上で、それぞれのデバイスのシリアルナンバーであるとか、システム ID というのが、見ていただけるようになりました。これは、ちょっと保守をやってらっしゃる代理店さんなんかにもとても魅力的な機能になっております。ここからはですね、ちょっとその接続、システムコンフィグをする際に、非常に、まあ、大規模なシステムが組めるようになりましたと、いう状態でございます。よいしょ。まずですね、従来のスタンダードな S6L の配線例を、見ていただきたいと思います。緑色で示しましたのがサーフェイスの方のリング。まあ、エンジンの上側のカードから出た信号が、サーフェイスを通って、それからローカルラックと言われている、手元側の入出力ラックです。これを経て、また、上側のカードに戻ると。それから、下のカードから今度、オレンジ色の線が出ておりまして、オレンジ色の線が、それぞれ、入出力の IO ラックを舐めて、また戻る。
こういったダブルリングの接続っていうのが、これまでの S6L のスタンダードな血栓の仕方でございました。リングにすることでどこか一箇所切れても冗長性が保たれるという、そういうシステムになっています。で、最近のバージョンではですね、 IO シェアリングというのができるようになっておりました。この緑色の線の部分というのは、これまで通りでございます。で、下側のリングですね、下側のカードから伸びたオレンジ色の線が、1個目のエンジンからステージラックをなめて2個目のエンジンを経由して戻っている、こういったリングを構成することによって、この3つのラックを2つのコンソールで IO シェアすることができる、こんな構成も取れるようになっておりました。ところがですね、従来のリングトポロジーでのネットワーク構築には限界があったわけです。このリング受断難との接続方式っていうのは、PA 現場ではとても採用しやすいです。なぜかというと、普通にデイジーチェーンでつないでいって、最後の線が1本戻るだけということで、使う線材の数というのも、一番シンプルでございますし、それで、リダンダント性、冗長性が保てるというメリットはございました。ただ、これが必ずしも便利でないケースというのもあります。例えば、劇場設備なんかが、その例ですね。今日の催し物は、下手にラックがあるんだけれども、来週の催し物は上手にラックを設置したい。あるいは客席中央に持ってきたい。そんなような日によってラックの配置が違うと。そうした場合に一筆書きでリングを作るっていうのがなかなか困難になるというケースもございました。で、特にその元々つながってるラックを持っていってしまうと、そこをつながらなくなってしまいますから、間をカラパッチでつなぐかというような話もあったりするんです。ここは劇場設備を設計する上でとても悩みどころでした。さらに S6L におけるリングトポロジーっていうのは、実は7ホップまでという制限があったわけです。で、これだと多系統の IO シェアリングを例えば3台のコンソールで実現したいという、こういう需要がカバーできません。そこで、はい、ネットワークスイッチを用いたスタートポロジー決戦とございます。2つ前のバージョンからですね、2つ前のバージョンのベニューソフトウェアからこういったネットワークスイッチを用いた使われ方っていうのが、推奨されるようになりました。見ていただくと緑色の線は先ほどと同様です。で、黄色のリングに加えて黄色の血栓に加えて赤色の血栓っていうのが増えてまいりました。これ何かというとですね、S6L をご存知の方は、ご記憶にあるかと思うんですけれども、必ず AVD のポートには A というポートと B というポートがございます。つまり A 系統だけで一つのスイッチでまとめます。そして B 系統だけでまた別のスイッチでまとめます。こうすることによって、冗長性を保った状態でこういうスター血栓ができるようになる。で、これを応用させるとですね、2台のコンソール間での IO シェアリングというのもネットワークスイッチを用いた状態で実現することができます。同様に緑色の線はそれぞれサーフェイス、それぞれのサーフェイスをつなぐリングになっておりまして、で、今度はステージラックを結ぶ線というのが、A 系統と B 系統でそれぞれつながっている、こういう血栓が実現できるようになりました。で、この度、Venue7、アプリケーションでサポートされることになるのが、この3台のコンソール間での IO シェアリングということになります。これを使うと、先ほどの7ホップまでという、この制約もクリアすることができるんですね。そして3台のコンソール間で3台のステージラック、それぞれの入力信号をシェアしつつ、それぞれのミックスというのを実現することができる。
で、この原因シェアという話をする場合に、ぜひこの True Gain と、アビットが呼んでいるこの原因シェアリング方法というのに触れておきたいと思います。つまりマスタータク、スレーブタクっていうのがもちろん便宜上存在するんですけれども、例えばマスタータクのヘッドアンプを上げてもあるいは下げてもスレーブに当たるタクの原因っていうのは自動的に補正されるように調整されるということです。で、スレーブタクのエンジニアさんっていうのは自分が例えばスレーブであるということを忘れるぐらい自由にその頭を上げ下げしたとしても、他のコンソールに対して影響が全くないという状態のことを、表しています。例えばマスターのマスタータク、まあ便宜上のマスタータクの、頭がプラス40になっていたとします。で、スレーブタクの方の頭は 38.2 に、したとします。そうすると、まあ実際にはそのデジタルダのデジタルトリムでもってマイナス 1.8 デシっていうのがされるという。じゃあ今度は、スレーブタクに当たるものの頭を上げたかったとします。そうすると、プラスのあ失礼、マスタータクがプラス40ですからそこの差異である、プラス 1.3 デシっていうのがデジタルトリムで行われるということです。でさらに、この状態から例えばマスタータクの頭を上げたとします。そうするとマスタータクの頭は 42.5 になって、そうすると都合、スレーブタクの原因というのは、デジタルトリムでマイナス 1.2 デシされると。こういう、まあ、シーソーのバランスというのがですね、しっかりリアルタイムに自動的に行われているということです。で、これメーカーさんが違うとですね、まあ、丁寧にその実際のフィジカルな頭とデジタルトリムっていうのは2つ別々についていたりするミキサーもあると思うんですけれども、アビットの場合は、これはその開発に携わった方がスレーブタクを触ってる方も、もう自分のタクを触ってるという感覚で、そのスレーブタクであるということを忘れるぐらい自由に動かしたいということで、あえて見えないところで、このデジタルトリムがアップダウンするように、なっています。はい。で、先ほどからご紹介してます、その、スター決戦をするためには、スイッチが必要です。スイッチングハブが必要です。で、この、ABB スイッチというのが、ちょっとポイントになってきますので、ご紹介していきたいと思います。ABB スイッチっていうのは、まあ、通常のギガビットイーサネットスイッチに類するものなんですけれども、スペックとして AVB に対応するということが明示されているものが必要になっています。で、具体的にはこちら、ルミネックス社のギガコアシリーズというものですね。で、ギガコアの詳しいご説明はこの後ちょっとルミネックスさんもいらっしゃっていただいているのでしていただくんですけれども、こういうスイッチ専用のアプリケーションというものが存在しておりまして、これを使って操作することができるようになっております。で、このアプリケーション内で AVB をアクティベーションしてあげる必要があります。アプリケーション立ち上げるとこんなような形になっているんですけれども、これの、まあ、いわゆるアドバンスドメニューの中に AVB のスイッチオンというチェックボックスがあるんですね。ルミネックスのスイッチはアラネオと言われる専用のアプリケーションがございまして、これを使って、その AVB の通信状況というのを監視することもできます。そして、例えば実際に通信しているポートがどれかとか、どれが主回線として動いているのか、どれがリランダントとして動いているのか、そういったことが目視できるという、形です。そして同様にここではどれほどのバンドワイズで通信速度で通信が行われているかということも、理解することができます。例えばこの例で言うとですね、約 75% のバンドワイズが AVB 専用に確保されているということが確認することができます。
実はアビットが ABB を採用している理由っていうのがここにありまして、ABB の場合っていうのはこのオーディオパケットを優先して送るという特性があります。オーディオパケットのリザーブ機能、リザベーションというところですね。ここが重要なポイントになります。では詳しいお話をルミネックスジャパンさんにお伺いしてみましょう。はい、それではルミネックスの、スイッチの話と、あとまずは、AVB ですね。このあとミランというお話も出てくるんですけれども、まず一般的な AVB の話を、少し進めていきたいなというふうに思います。それではまず少しスライドを今日、見ていただきたいと思うんですけども、AVB とミランという、2つの、似て非なるといいますか、とても似たようなといいますか、兄弟がいるというような形です。さて、まずこの AVB という企画ですね、そもそもなんですけれども、イーサネットという企画も、一般的だと思います。今も、こうやってリモートのセッションですと、イーサネットケーブルですとか Wi-Fi のようなもので、皆さん、見ていただいているというふうに思います。私も、周りに、イーサネットのケーブルが、続々と生えているというような次第でございます。このイーサネットという企画ですね、もともとは、軍事用として開発されたようです。ですので、データが届くまでですね、例えば、アメリカの軍から、どこどこの戦地まで、ずっと通信を、送り続けると、着きましたよというふうな返事がないまでは送り続けるような、いつ届くかわからないという、そして、ネットワークが混雑しているとデータがなくなってしまうような、可能性もある、この通信方式がもともとのイーサネットという企画です。このイーサネットを、使うオーディオですね、オーディオの、通信形態、最近ではとても多く、皆さんも馴染みが多いかなというふうに思います。これらの、オーディオネットワークにですね、この、イーサネットの企画を使うために、まずこの PTP ですね、プレシジョンタイムプロトコル、要は時計を合わせましょうというところと、少し今日は中身的には省きますけれども、ディフサーブという中身ですね、パケットの中身、通信の中に、昔パケット代とか、今はギガというふうに皆さん省略するようですけれども、このパケットと呼ばれるデータの一つのまとまりといいますか、小包みですね、これをうまいこと順序立てて運んでいきましょうというのが、このオーディオネットワークにイーサネットを使うというときに非常に大切になってきます。特にこの PTP ですね、プレシジョンタイムプロトコル、これが非常に重要になってくります。そしてこの AVB ですね、この AVB というものは、拡張型イーサネットといいまして、イーサネットの規格を、そのまま、転用といいますか、少し伸ばした、技術的に伸ばした、規格として採用されています。この AVB という規格自体ですけれども、この IEEE という、規格団体ですね、皆様も一度ぐらいは目にしたことがあるんじゃないかなというふうに思います。ほぼほぼすべてこのイーサネットという規格は IEEE という、規格団体が、決めている、規格なんですけれども、この IEEE で決められたこれらの要件ですね、IEEE802.何がしというものが、このイーサネットの規格に多く、付けられている番号ですけれども、この 802.何がしという、規格だけが定まっているのが、AVB です。ですので、この AVB という規格ですね、この規格自体はとても、いわばふわっとしたような、規格になりまして、この規格自体がしっかりと定まっているわけではありません。ですので、この AVB ですね、この AVB を、運用する仕方によって、いわゆる方言のようなものがとても多く作られているというのが現状です。そしてこの AVB 自体、これは、オーディオビデオブリッジという、略称になっておりますけれども、我々の、オーディオ業界だけではなくて、実は、産業界ですね、工業の、世界でもかなり取り入れられている企画になります。例えば、そうですね、工業用のロボット、例えば、
自動車を作るようなロボットですね。このロボットのようなものを、制御監視するために音と映像、これを LAN ケーブルで、ネットワークとして、運んでくる、そして集中監視するといったような、企画ですとか、あと例えば、同じような企画、これ、全く同じではないんですけれども、皆様、少し新しい車ですとアラウンドビューモニターみたいなものが皆様、お乗りの車についているかもしれませんけれども、ああいったように複数のカメラを、時間軸を揃えて表示させる、これも AVB の、特徴となっております。ですので、自動車産業の、メーカーさんが、AVB という企画ですね、このアベニュー、失礼しました、一つ戻ります。このアベニューアライアンスという、団体自体には、いくつも、参画をされて実際に、製品として作られているというような形になっております。そしてこのクロックですね、先ほどもお伝えしましたクロックというのは、この 802.1ASGPTP、これが、非常に大事になってきます。これを、設定できる、ネットワークスイッチでないと、この AVB というものが動かないというのが、要件になってきます。そして先ほど山下さんの方からお話もありましたけれども、バンドワイズレザベーション、帯域幅の確保というように言いますけれども、1Gbps のこのネットワークですね、このネットワークを、約最大 75% です。最大です。最大 75% を占有することができます。これは後ほど、アラネオという先ほどご説明いただ、ご紹介いただきましたソフトウェア上で見ていきたいなというふうに思います。そして、このGPTP は、グランドマスターですね、クロック親玉を決めて、それにみんなが時計を合わせていくといったような作業をして、より正確な、時間軸を揃えることができます。弊社が、販売しておりますギガコアというシリーズですね、ネットワークスイッチでなんですけれども、こちらを、アビトさんは今回 S6L シリーズのですね、スタートポロジーなどの、一つ認証スイッチといいますか、ご推薦いただいているということで非常にありがたい次第です。このアビットさんと、弊社ルミネックスは、本国同士ですね、がメーカー同士として、協業する形で、これらの、システムというものを、検証しておりますので、ぜひ安心して使っていただけたらなというふうに思います。そして我々、販売しておりますギガコア、これが何が、一番メリットかというところを少しお話ししていきたいと思います。まず、ギガコアシリーズですね、こちらに追加のコストを払うことなく導入可能です。それはどういうふうに導入するかといいます と、ファームウェアですね、バージョン 2.8.0 以上のファームウェアを、インストールといいますか、アップデートいただきましたら、すべて AVB に対応します。2018年6月にリリースをしておりまして、実際今も、かなりの、台数を、AVB を動かしているということになります。そして、このミランのことにつきましてはこちらですね、ミランのアベニューアライアンスの中のミランのページなどで、確認していただけたらというふうに思います。ここ後半でも少しお話をさせていただきます。そして、このギガコアですね、先ほども少しこの画面見ていただきましたけれども、 AVB を設定するためには他社さんのスイッチですと、そうですね、 CLI というコマンドを書いて、カチャカチャとキーボードを打ち続ける必要があるんですけれども、弊社のギガコアシリーズですと、ログインしたところから始まりますと、だいたい 5,6 クリック、マウスだけで、操作ができてしまうと非常に簡単でございます。コマンドラインですとどうしても打ち間違いもあるので、なかなか難しいところではございますけれども、本当に簡単に、使うことができます。それでは少し、アラネオの、設定画面ですね、アラネオの画面とギガコアの画面、どちらか覚えていただきましたらほぼほぼ両方とも使えるような、画面構成になっておりますので、アラネオの画面で見ていただきたいと思います。見えておりますでしょうか。アラネオという画面ですね、こちらが、弊社が、リリースしておりますアラネオというネットワークの監視ソフトになります。これは、残念ながらなんですけれども、ルミネックス製のスイッチ、これを、使用していただく必要はあるんですけれども、このスイッチの状態ですとか、
通信量、例えばそうですね、通信量、トラフィックとか出しますと、どこからどこへどれだけのトラフィックが流れているのか、このようなかなり細かいところまで監視をすることができます。ですので、何かつなぎ間違ってしまったといった時にも、発見することができるかもしれませんし、途中で何かケーブルが切れてしまったといったようなことにも対応ができます。そしてこれらには、このソフトウェアにはログ機能がありますので、先ほどちょっとケーブルを抜き差ししてみたりしたんですけれども、このようにすべてログとして残っておりますので、あ、ごめんなさい、ログの画面がであれですね、ポップアップなので今ちょっと出ないですね、ログが出てきますので、何かトラブルがあった際にも、そのログを保存して、弊社までお送りいただきましたら、トラブル解決にできるかなというふうに思います。そしてこちらですね、この下のバー、これが先ほど、お伝えしておりました 75% というラインがこのライン、斜線画の部分は他の、トラフィックに書く残されているものになります。そしてこのバーですね、これ棒グラフのようになっておりまして、データ量が増えていけば、ここのバーが横へ伸びてきて、どれだけのデータ量を使っているのかということが表示可能です。そしてこの AVB ですね、AVB 自体はどこからどこへデータを流しているのかというのが一目瞭然にパケット状になっておりますので、このように見えますかね、あの点線が動いているかと思います。今ですね、よいしょ、こちらが分かりやすいですかね。今、少し後で実験をしようと思うんですけれども、後半のパートで実験しようと思うんですけれども、メイヤーサウンドの、ガリレオギャラクシーですね、こちらを、IO ユニットとしまして、Apple の、MacBook Air、 しかも、M1 のコアを載せた方をちょっと今日使ってみたんですけれども、に、データを送っているよと、点線で送っているルートが分かるようになっております。はい、そして、この設定画面ですね、先ほどの弊社ですは、弊社では、VLAN、いわゆる、仮想 VLAN ですね、仮想的に LAN を分割することを VLAN と言いますけれども、それをグループというふうに呼んでおります。このグループの設定画面から、今は2番のグループを AVB として使っているんですけれども、この AVB とかいう名前は、任意で変えることができます。まずログの話から、ログはこんな感じで出てまいります。そして、ポップアップコンフィグですね。このように、グループを選んで、そこに、そこのアドバンスメニューを開けていただきまして、AVB をイネーブル、オンにする。これをクリックしていただいて、最後にアプライ、もう今はアプライになっているのでアプライをしませんけれども、この、基本的には、GUI 上ですね、WebGUI で設定していただきましても、アラネドで設定いただきましても、同じように、このように設定が可能です。はい、このように、非常に、簡単に、ギガコアシリーズと AVB を使っていただけるようになっております。そして、このギガコアシリーズは、エンターテインメント産業の皆様、我々のことなんですけれども、に向けて、販売をしておりますので、音響さんでしたら、音のことにできるだけ時間を使えると、ネットワークのことは、ギガコアがやってくれるというふうに思っていただいたらいいかなというふうに思います。とても便利ですね。ルミネックスのインターフェース、とてもどっちかというと、僕らのこのオーディオ産業界のアプリケーションに近い感じにデザインされてますので、ちょっと覚えていただければ、今後このベニュー7になってですね、いろんな AVB の設定っていうのを少し、踏み込んでやっていただけると、いろんなことが新しいことができてくると思いますので、ぜひ覚えてみてください。お願いいたします。